皆さんこんにちは、なるほど店です。今日も大森キャリソーデラックス遊んできます。さあ、ですね、今ちょうどお遊びしてたんですけど、メダル15個全部集めたんですよね。ただし、ガチャを1回ちょっと回してみて、この渋いお茶チャリさんが出たんですけど、 SC っていうですね、ランクですかね。ただですね、誤って動画を削除してしまうとですね、失態を犯してしまったので、もう一回ガチャ回してみますね。せっかくガチャどんな感じかですね、こう転がってくる。おすごい MC 猫ちゃん、どっちが強いの。あ、でも MC ママチャリと同じ背景だからあれですかね、あんまり強そうじゃないですね。猫ちゃんじゃないですね、豚ちゃんですねこれは。お花見たら豚ちゃんでしたけど、さあ、動画を見てから、解放されるんですかね。じゃあ行きましょう。さあ、解放されました。アルプスですね。トゥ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 ですね。口笛はなぜですか？教えてお姉さん。口笛聞こえるアルプス山脈と、ハイジさんですね。さあ、では今日も5ステージ行ってみましょう。まあ、別に頑丈な、あれじゃなくてもいいんですけどね。はいしか押せない。ちょっと待っても。あ、でも一応あれなんですね。渋いお茶さんなんですね。二人は。さあ、スピードアップ。ジャンプ。何ですか、この。ああ、あと5秒だったってことですか。さあ、ママチャリと比べて、特に何かが変わってるようには感じないんですけど。まあ、頑丈なんですかね。ジャンプ力があるわけでもないですよね。あ、間違い、危ない。うわ。いやー、ジャンプのタイミングが相変わらず、ちょっと待って。何これ、なんかいっぱいジャンプできた。1、2、ちょっと待って、1、2、3。あ、でも2回しかできないですね、ジャンプは。あれ、今、なんで、ジャンプ何回もできたんですかね。あー、スイスの国旗。あ、これ国旗覚えるのも面白いですよね。さあ、ガチャチケット4つゲットですね。次のステージ行きましょう。あ、アルプスといえば、あとあれもありますよね。なんて言って、アルプス1万弱小槍の上でですね。懐かしいですね。よくクイズで出ますよね。あ、間違った、危ない。小槍とは何のことでしょうみたいですね。小槍はあれですよね、山の途中にあるなんか小さい突起型の、なんか、崖みたい、崖じゃない、山みたいな、小さい山みたいなことですか？を小槍っていうみたいなんですけど。さあ、おー、調子いいですね。次行きましょう。2-3ですか？ワールドツアーですね。アルプスといえばですね、またアルプスですけど、なんか牛乳のイメージが強い。ヨーグルトでしたっけ？何か、ありませんでしたっけ？アルプスのなんちゃらっていう商品名の。何ですかね、ちょっと思い出せないですね。まあでも大抵美味しいですよね。酪農チックな感じで。そういえば今日、奈良くんのお母様が、セーブリーブンさんでホームナンバーのですね、10本入りを買ってきましたよ。つわものかって思いましたけど。私も後で食べますけど。美味しいですよね。まあホームナンバーというかですよね。前、話させていただきましたけど、ファミリーマートさんで購入した1本のホームランバーがですね、当たりが出てですね、もう1本交換したらですね、それも当たりだったという、2連続当たりという。さあ、クリアですね。ありがとうございます。なんか皆さん、当たり連続で何か当たったことありますか？もう本当、なるおくんが小学校の頃に、ガムの当たりがそれで連続で続いたことあるぐらいで、かなり何十年ぶりか忘れましたけど、久々でしたね、連続当たりって。そもそも当たらないんですけどね、なかなか。ナロ君あんまり運が良くないからですね。さあ、クリアですかね。長いですね、ここのマップ。ジャンプ。お、面白い。なぜか、ものすごく長くなりましたね、マップが。さあ、クリアと。2-4だが、次ラストですかね。お、いきなりスピードアップ。アルプスだからですかね、ヤギちゃんと羊ちゃんが多いですね。
放牧してるんですかね。あ、通り損なった。なんかちょっとあれですね、マップが若干怪しいのありますよね。今のところまだ下に落ちるトラップはないですけど、罠がないですよね。そういえばなんか出てきそうですね、ステージ進めていくと。よし、おー、メダル3つですね。これでまああとは落ちないことを祈りながら遊べば OK と。あ、もう下が見えないと分かんない、すぐジャンプしちゃう、怖いから。さあ、クリアいたしました、ありがとうございます。お、今日は調子がいい。全部拾いましたね、コイン。ってことはコイン30だから次のステージもいけるってことですね、動画を見たら。それでですね、今回の動画以上とさせていただきます。他にもゲーム実況ですね、たくさんお出ししてますので、よかったらご覧くださいませ。ではご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。